さらばだ、氷河よ。さあ、どの戦いを紡ぐのかお選びなさい。いつでもおいでなさい。コレクション見てみようよ。楽しい思い出もこちらであなたの手にいってらっしゃいませ。いくつもあなた言ってらっしゃいませ。これまでの歩みを振り返ってみ、心強い仲間が増えてきましたね。あなたの宝物はいくつ集まりまして、こちらであなたの宝物や振り返りパッと言ってらっしゃいませ。行くぜ！あなたの宝をこちらで、あなたまたいらしてくださいますか。皆の言葉を胸に刻もう。オイラもムー様にもっと褒めてもらいたいな。言葉にも、戦いがきつくなったらまた来いよな。いよ、獅子の方向を。俺はどうしてしまったんだ。あの光は。ここは一体。俺はまだ生きている。
これはどういうことだ。俺に何かをなせというのか。うん、ゴールドクロスの姿も悪くないじゃないか、一騎。俺にはフェニックスのクロスで十分だがな。そう言うな。俺の意志も継がれたゴールドクロスだ。それともこっちのゴッドクロスの方が良かったか。冗談はよせ。あんたの意志とコスモはこのクロスから伝わる。レオのクロス、アテナを守るために力を貸してもらおう。ゴールドをもしのぐクロス、その威力を試してみるか。ゴールドクロスをまとった俺に敵などはない。はい、と。愚かな。愚かな。ライトニングプラズマ。俺には効かんぞ。ライトニングボルト。愚かな。フェニックスの羽ばたきよ。俺には効かんぞ。
レオの牙から逃れられるか。くらえ。システイントに同じ技は二度も通じぬ。今やこれは上昇。見切れるか俺の高速の牙が。ライトニングプラズマ。それが貴様の限界か。ウィナー、コールドクロスをも砕くとは。この力正しく使わねば。アテナのゴールドセイントとして恥じぬ戦いをせねば。戦場では油断するなよ。腕は鈍っちゃいないだろうね。体力を引き継いでの勝ち抜き戦だ。最後までぶっ倒れるんじゃ言わずと知れたトーナメント戦だ。沙織お嬢様もいろんな設定で対戦の練習ができるよ。またいろんな設定。よし行くよ。行くぞ。俺のパワーでひねりつぶしてくれる。永遠に極寒地獄で苦しむがいい。いいだろう、かかってこい。はいと。